今回よろしくお願いいたします。小林紀生さんの写真展深い沈黙にまつわる、トークとしまして、後藤亜希さんをお招きして、展示について写真集についてお話しいただきます。写真家の後藤亜希さんをご紹介します。後藤さんは、風景を得意なアプローチで撮ってらっしゃる写真家だと言えると思います。地球の表情というのを主なテーマに、日本の各地で、でもこう日本だろうがどこだろうかわからないというような、写真を作っているという作家さんです。この深い沈黙は小林紀生さんの、原風景をもとに、日本各地の主に、冬の景色を撮られた、作品集になっています。これからお二人にお話を伺いながら、深い沈黙について、深掘りしたお話を進めさせていただけると思います。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。今回はトークの間に、マスクをつけさせていただくことをご了承くださいませ。小林さんに今回のテーマを伺いたいんですけれども、随分いろんなところに出かけられて作品を撮ったというふうに伺ってるんですけれども、期間とか、どんな場所に行ったかとか、その辺のところとテーマ、伺えればと思います。はい、そうですね、撮り始めたのは2019年ですね。だから3年、冬だけ撮ったんですけども、場所で言うと、一番多いのは福島県の会津、あと山形県、青森、北海道が中心ですね。そのあたりの地域をこう選ばれたっていうのは、理由とかその辺はいかがですか？最初は、自分の生まれた長野の諏訪で撮ろうとしてたんですけども、どうしてもうまく撮れなくて、っていうのは、地形的なことが結構関係していて、こう平らなところからこういきなりこう山がこうガッとこう盛り上がった場所の方が撮りやすいってことを、諏訪で撮ってる時から分かってたんですけど、なかなかうまく諏訪だと撮れなくて、割とこう諏訪だと八ヶ岳とかあるんですけど、割と裾野が なだらかなままこう続いていくみたいなとこがあったのが、違う仕事で たまたま福島県の南会津に行った時に、こう地形的にこう平らんとこから山が始まってるところがあったので、ここだったら自分が割とこう思い描いてる絵が撮れるかなっていう気づいて、なので最初はしばらく福島の南会津に通ったところから始まりました。なるほど。小林さんは山の写真っていうか、その山そのもの、風景そのものをテーマにしているっていうのは珍しいかなっていうふうに思うんですけど、そうですね、実は八ヶ岳を一時レガカラーで撮ってて、それ登山しながら、それ発表しないまま今も眠ってるんですけど、それを覗いたら、そうですね、珍しいですね、初めて発表っていう形だと割と初めてに近いかもしれない。なるほど。小林さん、その、かつて八ヶ岳撮られてたのはいつぐらいの、それは どんくらいだろう、10年以上前かな。やはり八ヶ岳はね、小林さんの出身の、地域に近いわけですけれども、その、原風景というか諏訪ですよね。そうですね、昨日だと伺ってますけれども、そういった場所に時々にこう立ち返るというか、そういったことが今回もこうやはり取り進めていく上での大きな起点になっているんでしょうかね。そうですね、今回のは
まあ、見ていただくと分かるんですけど、まあ、結構暗い寂しい写真なんですけども、まあ、自分がその諏訪で過ごしてる、まあ、子供の頃から割とこう冬はこうモノクロの世界で冬枯れしていって、まあ、さらにこう雪が降ると、まあ、寝雪、寝雪っていうんですか、寝雪、はい、となってこう、まあ、山肌に残ってなかなか寒いんで春まで溶けない。まあ、ただこう枝にこう積もった雪ですぐ落ちちゃうんですけど、あの溶けて、でも地面の雪で溶けなくて、まあ、それがこう見てるのが見てるとだんだん重い気持ちになってくるみたいなところがあって、まあいつかそれはこうちょっとがっちり撮りたいなみたいな気持ちはずっとあって、まあ今回みたいなとこですね。なるほど。まあ、後藤さんをご紹介する前にですね、今ちょっとそういった小林さんからのお話が出たんで、その後藤さんと違うその環境でお育ちになった小林さんらしい、その冬山に関して雪に対しての感覚かなっていうのがあるんじゃないかなと。後藤さんどう思われますか？そうですね、僕は神奈川出身なんですね。なので雪というのは日常にあるものではなくて、降ると嬉しいもの、珍しいものというのがベースにあります。なので今も長野もちろん行きますし、北海道行っても住んでる友人からすると雪かきですとか、今小林さんおっしゃったように決してこうポジティブなものではない感情もの声も聞くんですが、私はなんか行くとこうやっぱり天気が悪くても美しいと思ったり、ワクワクしたり、かなりこう前向きな視線っていうんですかね、そういう目線で見ることが多いので、今伺ってて必ずしもそうでない棋聖さんがでも撮りたいと思うのが面白いなと思って、そのあたりのなんだろうな、心の機敏というか、まあ、最初降るとき嬉しいんですけど、はい、冬の最初は嬉しい、最初12月に最初雪降るときは嬉しいんですけど、やっぱずっとこう、ね、ちょっと閉じ込められてる感になってくると辛くなるけど、はいはい、まあ、ただ一方で、まあ、ちょっとこう相反する感情があって、はい、こう、まあ、ちょっとずっと見続けてると逆に穏やかにな気持ちになるみたいな、はい、なんか不思議な感じもあって、はい、だから決して100% 嫌いっていうわけではなくて、その好きとこうそうでないものがこう混じり合ってるみたいなものを、なんかうまく言葉にできないんですけど、なんかそんな感覚です、ね、写真集ちょっと事前に拝見させていただいて、文章も読ませていただいたんですけど、ああなるほどなと思いつつ、僕自身も例えばこう滝とかに行った時に最初はすごい音が大きいし、怖いっていう感情が先に立つんですが、しばらく行くと穏やかな静寂な、同じ場に立ってるのに静寂感が溢れてくるというか、常にこの恐怖と美しさみたいなのが表裏一体みたいなところありますし、今お話を伺っていると、ね、ポジティブに思えない気持ちでも撮りたいっていうこの相反する気持ちとの両方あることでなんか成立してるのかなっていうのを、ね、ちょっと感じました。小林さんに、はい、よりこのテーマについて、深いところでベヤミンのこととか、はい、少しお話しください。はい、そうですね、まあ、原風景として、撮り始めたんですけども、まあ、僕の場合、まあ、いつもこう作品作る時って、まあ、ある程度こう撮り始めて、まあ、数が溜まってきた時にこう、まあ、何か言葉が必要といつも思っていて、何かこうキーワードとなる言葉がないとなかなかこう編集っていうかこうセレクトができなくて、まあそれが最終的にタイトルになることもあるんですけども、そうならない時もあるんですけども、まあその中でこう、まあたまたまこう、まあベンヤミンが書いた文章っていうのに出会って、まあそこにこう、まあ、自然っていうのは、喋ることができない、こう言葉声を発することができないから、まあ、嘆き悲しんでるんだみたいなことが書かれていて、はい、それを読んだ時こう、まあ、子供の頃から思っていた、なんでこうこの風景が寂しく見えるのかとか、こう
何だろう、寂しく見えるとか、あとこうちょっとずっと見てるとこっちが圧倒される気持ちになるのかとかっていうのは、うん、どうしても説明がつかない、はい、こうもどかしさがあって、うん、その時に初めてその、自然は言葉を発することができないがゆえに嘆き悲しんでるっていうその言葉に触れて、あ、そういうことかみたいな、うん、初めて腑に落ちたみたいな気がして、はい、こう長年思ってたことが、うん、ちょっと解き始めてみたいな感じがあって、まあ、そうするとあの、まあ、タイトル最終的に深い沈黙にしたんですけども、はい、まあ、深い悲しみでもよかったかなとは思うんですけども、うん、まあ、そんな言葉でこうくくれる写真をこうセレクトしていったみたいなところがありましたね、うん、まあ、そういう意味ではそのベンヤミンの言葉をたまたま知ったっていうのはすごい、まあ、今回の作品をこう構成する上では非常に大きな存在っていうか、うんうん、だったかなと思ってます。後藤さんは今の小林さんのお話聞いてどんなふうに思われますか？うん、今日は一番聞きたいなと思ってたのがですね、木瀬さんもちろん文章もずっと書かれていらっしゃるので、写真と言葉の関係をどうやって捉えていらっしゃるのかっていうのをちょっと聞きたかったんですね。うん、今まさに お答えいただいた通り、先に言葉があるわけではなくて、こう取り進める中でまとめる段階でやはり言葉へのアプローチが始まるんですか？そうですね、割と、まあ、最初はこう なんとなくっていうか、うん、まあ、写真っていけばとりあえず撮れるので、はい、まあ、ある程度溜まっていくと思うんですけども、はい、うん、まあ、ただある程度こう溜まると今度それがまとまりにくくなる時に、うん、まあ、僕の場合はその言葉が一つあるとそれでくくれるかどうかみたいなとこでこういらないのはそぎ落としていくみたいなとこがあって、うん、あと撮影の時もそういうなんか言葉が見つかると、うん、まあ、撮らなくていいものが明確になるみたいな、はい、まあ、撮るものは、まあ、割とこうぼんやらあるけど、はい、撮らなくていいものっていうのが意外とこう見えてなくて、意外とそういうの撮っちゃったりとかするのがなくなるから、うん、よりこう先鋭化するっていうんですかね、うん、よく写真でいうとこう風景の場合、美しいと撮らされるって言葉ありますよね。はい、撮らされてしまう、そういうのが言葉があることでこう少し抑制されるというか。あ、そうですね、うん、それに近いかもしれないです、ね、あと今日ちょっと冒頭の話に戻るんですけど、この会津で撮られた写真が、諏訪の方と比べるとせり上がってるっていう感じですか？だからそのたまたまこう旅して仕事で行かれた場所でそういう地形を見て反応されたということで、今回実は写真集見た時に何も前情報がなかったので全部長野の諏訪とか茅野のあたりかなって最初思って見てたんです、ね、で最後にちらっとこう作品のように地名が書いてあったので、うわ、北海道ある、東北、山形あるということでちょっと驚いたんですけど、だから他の北海道とか山形もそういう地形的なアプローチから今回入っていったということなんですかね。そうですね、うんうん、割とただ山形とかは全然土地勘もなかったので、うん、まあ、たまたま元アシスタントが山形出身で、はいはい、今も山形に住んでるので、うん、その彼に車を出してもらって、なんかそれっぽいとこ連れてってもらってとかっていうことをしました。じゃあそこはちょっと旅の要素というか偶然の要素が調べすぎないでいくっていうところなんですかね。あ、そうですね、うん、基本的にそんな調べてないですね。調べてない、なんとなくこっちの方かなみたいな、はい、あ、それでやっぱ写真集を見た時に、あ、地元をこうね、まあ、旅をされて、そして東京にお住まいで、そしてこう地元を撮るっていうアプローチかと思ったら、実はやっぱりこう北海道も東北も回ってらっしゃって、僕がそもそもアジアンジャパニーズで小林奇跡さんのことを知ってからもう26年経ちますけど、あ、やっぱり旅の人なんだな、横軸でこう移動する中で深めていくんだなっていうのをちょっと勝手ながら思ったんですけど、まあ、本当は長野で完結すれば全然それ良かったんですけど、はい、まあ、今回のは、うん、やっぱり地形的にこう難しいなとか、はい、
やっぱり長野でも北の方は雪降りすぎちゃうっていうところもあって、うんうん、あの雪が降りすぎて雪が降ってる時取れないんで、うん、実際北の方も北進も行ったんですけど、はい、ずっと降り続けてて、はい、取れないまま帰ってくるみたいなこともあったので、ね、まあ、そういうことも考えると、うん、降るけどそんなに豪雪地帯じゃないとことか、うん、なんか そんなくらいな生き方で、はい、うん、決して厳密に何かを調べてとかそういう感じでは全然ないです。今回あの今写真展の会場である前数ともちろん本の方はもっと作品が入ってますけど、場所がやはり一見して分かる写真が一枚もないのが面白いなと思ったんですけど、その辺の、あ、そうですね、はい、セレクトはどうされたんですか。なんかその場所性っていうのを、うん、まあ、できる限り、はい、まあ、排除、完全に排除するのは難しいんですけど、はい、まあ、自分の中ではなんかその辺のどこってこう場所が分かるものっていうのも実際撮ってるんですけど、どんどんこう排除していって、はい、うん、一回谷川岳も、まあ、それは結構アイゼンとかつけて登ったんですけど、はい、うん、なんか出来上がった写真は山岳写真っぽく、ぽかったんですよ、うん、ちょっとアルペン的っていうか、はい、まあ、撮ってる時はもう結構その場にいるからそれで頭いっぱいなんですけど、うん、冷静になって見てみると、あ、これはちょっとなんか違うなみたいな感じで、結構苦労してね登ったんですけど、そういうのは全部外しちゃったりとか、はい、よくありますね、苦労しても関係ないという、ね、そうですね、写真なので。小林さん、今回、まあ、場所性がちょっとわからないっていう話をしたんですけど、はい、ロケの時は移動の感覚というか、あまりあの写真を見ているとですね、木瀬さんがこう汗かいてはぁはぁ言って撮ってる感じも受けなくて、すごく静かに撮られてるのかなという印象を受けるんですけど、どんないう撮影のスタイルで撮られてるんですか、ね、撮影は、まあ、さっきもちょっと話しましたけど、うん、こう、まあ、アシスタントと2人で車で出かけて、うん、そのアシスタントが運転して僕は基本助手席に座っていて、うん、こう眺めて、まあ、場所を探して、うん、それっぽいとこに行ったら止めて、うん、そこからちょっと歩くみたいな感じで、なので割とこう車道から近いところで撮ってますね。なので決して登山をしてとかっていうのはあんまりなくて、あとはロープウェイで登ったりとかっていう、まあ割とこう楽をしながら撮ってますね。そこはすごく共感できるというか、まあ、僕自身の話して恐縮なんですけど、やっぱりどんなに大変な思いをしてとかそういうことはやはり関係なくて、車を運転してでパッと出会ったりとか、今おっしゃったようなロープウェイも私も使いますし、うん、まあね、よく何時間も登ったからみたいな話もありますけど、関係ないですよね、うん、あと三脚は使ってないですね、手持ちで。僕最初持ってったんですけど、うん、はい、まあ、きっと風景の方だったら三脚基本だと思うんですけど、まあ、実際撮ってて、まあ、必要ないなと思ってもう次から持っていくことはやめましたね。ああ、そうですね。ね、手持ちだと反応して見つけて撮るっていう時にやっぱりこう写真になりやすいというか、うん、大事なものが三脚を用意している間にちょっと抜け落ちちゃうような感覚っていうのが。お父さんは結構使うんですか？私も実は手持ちの方が多いですね。あ、そうですか。7割、8割手持ちですね。見つけた瞬間になるべくこう、初動に近いところで撮らないと、なんか大事なものが見れば見るほど抜け落ちちゃうようなところもあったりして、ね、そこはすごくなかなか定義づけできないんですけど、うん、そういう感覚ありますね。ちょっとここで、小林さんの、作品を少し見ながら、どんなふうに撮っていったのかなという話も聞ければいいと思います。はい、で最初にこちら、この写真集、はい、まあ、作品展の中では一つ、はい、重要というか鍵になる写真だそうですけど、まあ、そうですね、まあ、この写真が、まあ、先ほども話しましたけど、自分が生まれ育った長野県の諏訪、まあ、知能っていうところなんですけども、諏訪盆地の中の端っこの方なんですけど、まあ、こんな感じの山を見て育ったので、
まあ、こういうのが撮りたかったっていうことですね。これのこう山の部分、まあ、下は田んぼかな、畑が映ってますけども、まあ、それがこうなかなかあの山の部分だけうまく切り取ることがここではどうしてもできなくて、まあ、こんな風景を探してあのいろんな場所に出かけたみたいなとこですね。うん、今でもこの写真をなんか見ると急になんか小学生の子供の頃に戻ったような気持ちになるというか、うん、でこちらはまさにこう原風景。そうですね、うん、あの森屋さんとかっていう名前が一番高いのが森屋さんか分かんないですけども、まあ、山がたくさんありすぎて、おそらく山の名前は一個一個ないと思うんですよ。ああ、曖昧なんですね、ええ、小林さんはこちらの風景を見ながら、まあ、あの何歳ぐらいまで茅野で？18歳で高校卒業するまでです。ああ、そうするとね、かなりもう見続けてきた、まあ、まあ冬の間だけですけどね、うん、だからその後ちょうど上京した後、まあ余談ですけど、あのスキーブームってあったじゃないですか、昔。90年代前後ですかね。私をスキーに連れてってると、うん、あの曲が流行った頃、はい、あの頃僕も会社員だったんですけど、ね、先輩とか同期とかみんなスキーに行こうっていう話でめちゃくちゃ盛り上がって、楽しそうにね、ええ、うん、で先輩からもう言われたんですよ、なんか小林くん一緒に行こうみたいな。僕は絶対行きたくなかったんですけどで家の2階の窓からスキー場見えるんですよ、うん、でその先輩にあの家の2階の窓からスキー場見えるんですけど、うんうん、1階も行ったことないし、あ、それはもともとね、あの育った町、寒い時にわざわざ寒いとこへ行きたくありませんって言ったらシーンとしちゃって、それから一切誘われないっていうなんかある意味小林さんらしいエピソードかなっていうふうにも聞こえちゃって面白いですけどね。でもそれ本当に本心で、うんうん、本当に寒い時になんでわざわざ寒いとこ行くのって思っちゃうんですよ、うん、それは今も変わらないですか？今も基本変わらないですね、うん、だそもそもその自分がアジアにこう行ってたのもやっぱりこう、まあ、一種の憧れみたいなものですよね、うん、やっぱさ寒いとこには嫌だみたいな、うん、まあ、ちょっと恐怖に近いかもしれないですけど、それがね、あのやっぱりこう年齢を重ねてやっぱ自分の元々を見つめ直して取りに行くっていうのも、まあ、決してこう見つめ直すつもりはなくて、うん、まあ、単純に、まあ、さっきも話したんですけど、こう綺麗だなって気持ちもあって、うん、こういったこう冬の山は、うん、もう気持ちが沈むこともあっても、やっぱりそうは言ってもこう手づかずな感じっていうんですかね、はい、こう雪が降って誰もこう足を踏み入れてないところは純粋にこう清潔っていうか純粋っていうか、うんうん、なんかこう聖域みたいな神々しさもあって、はい、なんかその部分をこう撮ってみたいなっていう、なるほど、とこが大きいかな。はい、ではいくつか他の作品もね、あの見ながらと思うんですけど、こちらはいかがでしょうか。もうこれはですね、これ青森の八甲田なんですけど、まあ、これはロープウェイって登って着いた時はもう完全に吹雪いてて、うん、何にも見えなくて、本当に10メートル先も見えないくらいで、うん、あ、なんかわざわざこんなとこまで来たのにみたいな感じでいて僕基本風景って撮ったことないんで、うん、こういうことってあるんだくらいな、こう、あの、せっかく来たのに撮れないことってあるんだみたいな感じになっちゃって、うんうん、まあでもちょっとしばらく行ったらだんだんこう雲がなくなってきて、うん、あ、もしかしたら見えるかなみたいな時、こう一瞬だけこう雲っていうか、まあ、雪は降ってたんですけど、雪もなくなって、まあ、雲もなくなった一瞬の晴れ間、晴れてはないんですけど、うん、っていうとこですね。そのご出身でないところで撮るときも、ええ、あのなんか脳裏に地のとか諏訪の風景っていうのはよぎったりするんですか？
いや、よぎらないですね。それは、それはよぎらないですね。もう、うん、この仕上がりというか、こう見え明かり上でもこうかなり面白い作品になってると思うんですけど、そういったことでの、あの小林さんなりの工夫、あの具体的な、まあ、撮影の工夫かもしれないですけど、まあ、この時は、まあ、僕、まあ、普段っていうかな、あの、まあ、今回以外は基本いつも単レンズを使うことが多くて、うんうん、単焦点レンズ、だいたい58ミリとか35ミリとか、うん、こう、まあ、お祭りを撮っていってる時もズームレンズをなんか持っていかなくて、うんうん、望遠も、まあ、それはなんか割とこう決め事としてたんですけど、うん、まあ、これは結構ズームレンズを使っていて、うん、やっぱり単レンズじゃ無理だなってことは最初の段階で気づいて、うん、だから70、200を結構多用しました。あの、私もちょっとレンズの話をね聞こうかなと思ってたんですけど、うん、長玉だろうなと思って、ね、見てたんですけど、あの作品拝見すると割とこう実際の風景よりもよりこうぐっと迫って見えたり、あと平面的に見えてるかなっていう印象があるんですけど、うん、やっぱりそれはズームを使ってるところで、そうですね、ズームで使ってましたね、まあ、これもズームかな、きっと。そうですね、ズームですね。まあ、これはもう南会津なんですけど、あの、まあ、夏はきっとねこう緑で覆われてこう V 字っていうかな、なってるのは、うん、まあ、人の歩く道だと思うんですけども、まあ、冬、あの雪が降って葉っぱがなくなって見えてきた、まあ これはなんか子供の頃ちょっと思い出したみたいなとこはありましたね、うん、これなんかピリピリするぐらいこうシャープな風景というか、まあ、それはニコンのカメラがいいんで、僕の腕じゃないんで。あの今日、ね、会場で来て、あのある程度距離を引いてみたときと、また寄ってみたときで、見え方がすごく、細部が見え方が違うなという印象があったんですけど、全体的に一見フラットに見えるんですけど、でもこう黒がこう適度にこう気持ちよく締まっているので、立体感もあって、でも平面であるという、すごい不思議な感覚があったんですよね。このなんかプリント作る上で、岸井さんがすごい気にされたことってあるんですか？そうです。プリントは、うん、あの、まあ、黒がギリギリ閉まったところでやめとくみたいな。うん、そうですね。うん、なので割と、ね、眠い感じに しましたね。あの、秘密でなければお伺いしたいんですけど、紙はどういう種類の紙なんですか？紙はあのハーレミューレ。あ、ね、のバラ板ってやつですね。マトシですね。まあ、いろいろテストして、まあ、最終的にそれがいいかなっていうところで、うんうん、これはもう撮影の途中でではなくて、終わってまとめるぞっていう段階で紙のチェックっていう感じですか？そうですね、撮ってる時とか、うん、まあ、その間って一切してないですね。あ、割とそういうの、あの苦手っていうか、あの、まあ、どっちでもいいっていうとあれで語弊があるんですけど、まあ、最後展示する段階になってこうやったみたいなところですね。うん、一つのこう旅が終えるたびにプリントするってわけではなくて、もう後で貯めといて。そうですね、基本しないですね、うん。あとこのプリントのサイズとかっていうのもどの段階で？もう最終的なこの構成を考えるときですね。はい、あの、いや、いろんなアプローチがあって面白いですね。私はもうすぐ、あの、帰るとすぐ選んで、プリントで見たいっていうタイプなんです。あ、そうですか。はい、で、プリントしてしばらく寝かしとくっていう感じですね。あ、そうなんですか。うん、やっぱこう、手元で見ないとセレクトできないみたいな。何かあの、モニターで見るとよりよく見えてしまうようなところがあって。あ、まあ、それありますね。はい。紙にして一回ちょっと他人にするようなことをするんですね。それでこう、ほっといて、しばらく経って見たときにこう、飛び込んでくるものを選んだりっていうことを、なるほど、ね、これ繰り返しながらやっていくんですけど。あの、ここで後藤さんのね、作品もあの紹介していきたいなと思っています。じゃあ、こちらいかがでしょうか。はい。これはどんな場所を撮られて？これはですね、北海道の道東の目屋寒岳という火山の、あの、山頂から撮った一枚なんですけど、そうですね、そこから撮ると多くの方が、
あの噴煙が出てるところですとか、その場所が分かるところをおそらく検索などでされると出てくるかと思うんですけど、そこよりはもうちょっと長い時間を経て生まれたこの大地の表層ですとか、先ほどの話で言うと場所性が分からないような写真を撮りたいなという思いがあって、あのこのような撮り方をしてますね。こちらはいかがでしょうか。こちらは福島県の安達太良山になります。はい、これもあの、まあ、海外で撮ったって言ってもね、そう見えるかもしれないし、すごく雄大な景色にも見えるし、大きさとかなんかすごく不思議な印象があるんですけど、そうですね、あのなかなか日本にしては広大な場所ではあるんですけど、まあ、登山されてる方だったら割と行きやすい山ではあるんですが、あのここ行った時も、まあ、いわゆる悪天候だったんですけども、そういう天気は関係なくて、長い時間を経て生まれた、まあ、大地であったり山であったり、こういうあの山の質感みたいのがすごく時間の経過として撮りたいなと思って撮った一枚ですね。なるほど。あの一つこれは一方であの山じゃない景色、はい、これはすごくなんか不思議な光景なんですけど、はい、ご説明いただけますか。そうですね、まあ紀勢さんも僕もあのもともと旅をしてた人ということで、あの僕の中でベースとしては世界一周した時の地球のこの大きさとか、あの他の海外で見た、いわゆるその惑星的な光景っていうのがこう記憶の中に刷り込まれてまして、今日本をモチーフに撮ってるんですけど、潮のこう満ち引きであるとか、まあ場所で言うと長崎県とか名前はついてますけれども、その背後にある惑星の運動とかですね、中で生まれた光景なので、実際にこう見えてるものの後ろにある力とかそういうことも考えて撮ってる一枚ですね。これは具体的に言うと、はい、何が写ってるんですかね。これは浜辺で潮が引いた時にまだあの海水が残っている状態です。で光で言うと、あのこの光っているところはわざとこう反射したところが逆光の状態になるような位置に、まあ、カメラを持っていって、撮ってるので、光の作用と、あと実際にその場にある風景をストレートに撮った一枚ですね。なるほど。これも教えていただきたいんです。これは、はい、あの全く大きさがわからないというか、うん、あの水なのかな。はい、水の一部で、まあ、反射みたいなところは感じるんですけど。ですね、こちらはあの奥日光で撮った一枚、観光地です。先ほど紀勢さんも場所をあのあまり気にせずというか、たまたま出会ったところを撮っていくようなスタイルをお話しされましたけど、僕自身も、まあ、そこに何があるっていうのを分かってて行ったわけではなくて、歩いてる中でこう目が反応して写真したら面白いなというところで撮った一枚ですね。で、湧いてきてるのはこれ、あの温泉のちょっと酸性の湯です。でこの緑は温泉藻という名前がついているあの酸性の湯の中でも光合成ができる藻の種類ですね。それとこれは結構小さい、はい、足元ですので、あ、まあ、そうですね、多く見積もっても横幅1メートルぐらいが写ってるぐらいの。うーん、お父さんの作品はあのその場所性とか大きさとか、うん、まあ、うん、名前のついたはい、風景景色ではないっていうところが特徴と言えますね。そうですね、あのまあ紀勢さんの作品今回見せていただいて、場所がすぐわからないっていう話をしましたけど、例えばこれが八甲だと分かったり山形のどこだと分かって、名前を言ったことがその写真を理解することになるかというとちょっと違うと思うんですよね。もっと本質的なところを見せたいっていう時に、この名前を言ってしまうことで分かったような気になってしまうのはちょっと面白くないというか、もっと写真は本質的なものが撮れると思っているので、まあ、そういう意味であまり場所にこだわったり名前というものにはこだわらないようにしてますね。そこは一つ、うん、あの、まあ、難しいんですけど、こう、うんうん、画面自体が抽象的に見えるというか、うん、で小林紀勢さんの今回の、山々光景もすごく、まあ、そういった意味で抽象的な、場所性とかを思わせないところだと思う。その辺もあの後藤さんの作品とこう呼応する部分があるような感じがしますけど、小林さんいかがですか。そうですね、あの、まあ、今回後藤さんにあのぜひとあの来ていただきたいなと思ったのは、やっぱりあの寺あの写真集拝見して、初め海外だと思ってたんですよ、はい、
写ってるものが、それが日本って途中で知って、ええー、みたいにちょっと驚いて、やっぱりこう後藤さんの写真を拝見すると、まあ、風景写真って言っていいのか、ちょっと迷うところがあるんですけども、それまでの、まあ、少なくとも日本のこれまでの風景写真とは明らかに違う、こう、角度からこう、なんかこう、現れたな、みたいな。やっぱりこう、日本の風景写真って、こう、四季折々だったり、花鳥風月的なものだったりとか、ものが多いと思うんですけども、まあ、で、なんか後書きにも書いてあったと思うんですけど、風景に情緒はいらないみたいなことって確か書かれてたと思うんですが、やっぱあれをこう拝見したときは、やっぱりそうかみたいな、こう写真を見てるときに、なんかそういう感じはしたんだけど、やっぱりそこは自覚的に撮ってるんだっていうことが分かって、なんか新たなこう、写真家登場みたいな気持ちがすごいありました、ね、人としては綺麗だなとか感情はあるんですけど、それを写真にするっていうのはまた別のことだなって意識がどっかであって、もう途中から自覚的に排除するようになってますね。でも今ね、後藤さんからの写真にするっていう言葉が出たんですけど、はい、まさに今回の深い沈黙も目の前の風景を写真にしていると、まあ、小林さんが、作品化してるっていうようなことがあって、それは小林さんが時々お話しくださるこう現実を生かする、することによって作品を作るっていうお話とつながるんではないかと思うんですけど、今回いかがですか？そうですね、まあ、生かするって、まあ、時々使うんですけど、やっぱりこう目の前のものが写真することによって全く違うものに見えるたり、何だか見えたり違った、まあ、価値観っていうと大げさかもしれないですけど、何かもう一つの要素を与えられた時に、うん、こう写真って急に力を持ってくるような気がして、まあ、そういう写真を撮りたいなっていう思いは常にあります、ね、今回の作品でいうと、一つはまあ撮り方ではあるし、場所の選び方もあると思うんですけど、レンズワークってこともあります。今回の作品の仕上げも独特だと思います、はい、で、まあ、後藤さんの作品、後藤さんの後ろですね、作品も、まあ、一見するとこう日本画、墨絵のような、ふうに見えてくるんですけど、まあ、明らかにですね、これは最新鋭の技術で、撮られてプリントしてるっていうことで、そういったこと、小林さんの今回の工夫点とか伺えませんでしょうか？はい、まあ、基本はやっぱ銀塩でモノクロで撮って自分でプリントをするっていう時間が、まあ、圧倒的に長かったので、やっぱりプリントも、まあ、モノクロの場合特に銀塩のプリントみたいなとこがこう身についてるので、うん、割と そこから発想はあって、その銀塩で言えば黒がギリギリ締まってるとこで止めるみたいな、露光時間は感じですね。なので全体としては、ね、眠くなってるけど、うん、まあ、黒はギリギリ締まってるっていうところを目指してやってましたね、うん、後藤さん、はい、プリント見られてどうですか？うん、あ、ね、先ほどもちょっと触れたんですけども、距離感によって質感のちょっと見え方が異なったりとか、あと黒の締まりが眠いのに黒が締まってるっていうのがすごくビジュアル的になんか不思議な感じ、揺らぎがありましたね、うん、なのでずっとこう静かに一人でじっと長い時間見ていたいプリントだなと思って拝見してました。なるほど。後藤さん自身も、うん、まあ、自分の作品、まあ、カラーですけれども、はい、独特の仕上げというか、うん、されてますけど、はい、後藤さん自身の全般的な仕上げ、うん、プリントに関する考え方ってどんなことがあるんですか？
まあ、共通点としてはやはり質感をすごく重視しているということですね。まあ、被写体としてはその写っているものとしては水であったり山肌であったりというそういう風景を構成している要素ではあるんですけども、まあ、そういった質感が一つですね。もう一つはプリントというかフレーミングにも直結するんですけど、この写真一枚を構成する中でどれぐらい要素が入ってるか、密度という言葉をよく使ってますけど、密度がどれぐらい高められているか、そこをすごく気にして写真をセレクトしたりしてますね。はい、ありがとうございます。小林さんに伺いたいんですけれども、はい、こういったプリントを、作っていこうっていうのは撮影してる段階からもう思いつかれてたんですか？撮影を取り進めてる段階からもうこういった、ちょっと最終的に、ね、眠くっていうやつですか？はいはい、いや最初は考えてないですね、うん、まあ、割と標準的なプリントをしてましたね。でいろいろ試す中でちょっと眠い方がいいかなとか、うん、まあ、割と後からですね今回は。なるほど。ずいぶんなんかこうまあ、グラフィカルというかそういうふうにも見えるのが、うん、とっても小林さんの作品の中で珍しくて、まあ、珍しいですね、うん、割と初めて見た時かなり驚いたんですけど、うん、なかなかそれは小林さんにとっても新しい試みというか、まあ、そうですね今回は、うん、そうですね、あんまりこうビジュアルから入ることって今まであんまりなかったので、うん、光はこれは曇天の時に、まあ、基本そうですね、曇りですね。まあ、できるだけ曇りを狙ってはいってるんですけど、まあ、もちろんこう雪が降ったりとか晴れることもあるんですけど、まあ、そうは言ってもやっぱこう冬のこう雪の降る場所なので、まあ、曇りは結果的に多かったですね。きっとこの写真の裏には多くの置いてきた写真があるんじゃないかなと思うんですけど、まあ、そうですね、たくさんありますね。晴れの時も他の天候の時も光の状態で撮ってらっしゃるんですね。そうですね。最終的にこう展示とか、うん、まあ、作品集も作られたわけですけど、まとまっていく段階で随分こう削ぎ落としたり構成の考え方って変わっていったと思うんですけど。そうですね、まあ、それはあれですね、やっぱ、まあ、池谷さんにもいろいろ加わっていただいたりとかして、はい、セレクトは進めていきました。まあ一人だけではちょっと今回なかなか進まないっていうところも結構ありました、うん、とても編集作業をね共にさせていただく中で印象的だったのが光ですね。やはりこの作品は、まあ、外そうといったものの中でそのすごくこうちょっとこう光が爽やかで何かこう小林さんが思ってらっしゃる悲しみとか沈黙っていうところからずれるというようなことをおっしゃったのすごく印象的で、まあ、僕も神奈川の出身なんですけどその辺がやっぱり分からなかったんですよね。でもこう続けて見てる間になるほどっていうようなふうに思って。そうですね、うん、ありましたねそういうことその辺のところはとっても特徴的だなと思いました。まあ、それはねやっぱなかなか難しい、やっぱこうなかなかこう人に伝わらない部分で、うん、まあ、感覚的なことだから難しいですよね。しかしそういったところでの繊細な積み上げこそが、ええ、こうまあ、展示の構成だったりそういったところに関係してくるの、それは別に分かる作品でしょうかね。そうですね、ええええ、うん、今年はいかがですか？そうですね、言葉にならない部分の感覚というのは本当にいつも厄介だなとも思いますし、でもそれだからこそ写真が成立するのかなっていう思いもあって、これだけ文章を書かれている小林紀生さんが、なかなかそこの部分を、言葉に関してまだ、なんだろうな、明確ななんかこう、線引きをされてないというか、そのままでいいやというような思いを感じて、ちょっと今日は今、ほっとしたようなところもあるんですけど。うん、まあそうですね、まあ、言葉に必ずしもする必要はないし、うん、まあ、きっとできないことの方が多いかなっていうのは常々思います、うん、ですね、今回の作品もそうですけど以前のも見せていただいててジャッジしないというか、紀生さん自身がこれはこうであるっていうのをこう見てる人には一切押し付けてこないですし、
今回どういう思いで冬山を見てたかっていうのも聞かせていただいたんですけども、聞いた上でも見ててやはり私は美しいなとかポジティブな目線で見ているので、やはりそれが写真の言葉を超えた魅力だなと思って見ています。小林さんいかがですか？ありがとうございます小林さんまたこの作品を撮られて新しくやりたいことっていうのが出てきてたりするのかななんて思うんですけれども。そうですね、まあ今海外になかなか行けないので、うん、本当は行きたい気持ちが山々なんですけど、ちょっとしばらく無理かなと思ってるので、うん、ちょっと悩むとこは大いにありますね。またそうすると国内でね、違うアプローチの作品も増えてくるのかな。まあ、今東京を撮ってるのと、あとはやっぱりまた長野なんですけど、うん、自分の 地元をまた違うアプローチで撮ろうかなっていうふうには思ってます。それをまたしばらくすると拝見することもできるかもしれないっていうことですね。じゃあ後藤さんはどんな感じなんですか？以前ご覧いただいた寺の、延長といったらあれなんですけれども、風景という言葉がすごくある意味邪魔するような場面もあって、先入観を持ってしまうというか、例えばこう山に入って山を見てると、その稜線を見ていくと、この稜線が例えばこう山にある淡水湖の中に入っていて、でも湖の中ちょっとこう水中カメラで覗くと山は続いていたと。だから言葉によって規定されているものをどんどん写真によって外していきたいなというのは今思ってますね。海の中にも当然続いているので、はい、そういったところに今アプローチをしているところです。後藤さんのね、新作もまた展示される機会があると思うんで、その辺も楽しみにしたいと思います。後藤さんはあれですか、自分のことは 写真家、いろんなこう例えば風景写真家、動物写真家とかってこう呼び名ありますけど、はいはい、私は自分で選んでいいときはもうただ写真家だけにしています。ただ、場合によっては風景つけた方がいいという場合は、気にしないでもそのまま皆さんにお任せしてますけど、でも自身の中ではこう風景写真家っていう意識ではない、はい、全くないですね。やっぱり元々ストリートスナップやってたので。あ、そうなんですか。スナップの延長で今たまたま風景をモチーフにするってことにたどり着いたので。スナップの延長、はい、ストリートスナップでモノクロやってました。じゃあ今と全然違う、どこからスタートしてるって、ね、人物を渋谷の交差点で撮ったりしてたんで、はい、風景に同じようにこう反応して撮っていくっていう意味では一緒なんですけど、いや その辺を今日ちょっと伺ってみたいなと思って、うん、実はこう人を撮ってるっていうこととかでは、2人の共通点もあるなと。で、小林さんは、スナップというよりもポートレート寄りのところから最初は出発したと考えてよろしいんでしょうか？まあ両方、うん、旅の中でスナップも両方ポートレートも、うんうん、そうですね。あんまり その間は区分けなく、意識に、あ、そうですね、区分けなくみたいな。初期からモノクロが多いですけど、カラーも撮られててだと思います。後藤さん、先ほどのお話で言うと、少し遡った後藤さんの、キャリアの話で言うと、海外で随分ストリートスナップ撮られてたって聞いてますけど。そうですね、それこそ95年でしたっけ、アジアンジャパニーズ出版されたの。そうですね。で、それ私が会社員だった頃だったんですけども、その本を読んだり、会社員の時に、例えばバンコクとか上海に出張で行った時に、実はストリートスナップをモノクロで撮ったりしてたので、安宿がありますよね、カオさんとか、はい、ああいうところにちょっと行って、人物を撮ったりっていうことはやってましたね。その辺の写真っていうのは、発表してないんですか？はい、実はですね、最初の初個展が1999年にニコンサロンで、あ、そうなんですか。ユーナ、あれ、21って読むんですか？ユーナ21。というプログラムが始まった初年度で、京王プラザホテルに日本サロンさんがあった時に発表させてもらってます。それはどんな作品だったんですか？モノクロの、上海とかバンコクで撮ったストリートスナップですね。モノクロの作品で30枚。
それとか写真集にする予定とかなんですか？なんか恥ずかしいというかですね、ちょっと見てみたい気がします。機会がありましたら。でも後藤さんのね、今の作品を見ていると、そこのルーツがストリートスナップにあるなって非常に興味深いと思うんですけど、やっぱりこう動いてるものに反応して撮ってるっていうことはあるんでしょうかね。風景って一見止まってるようですけど。そうですね、あの写真集の方にも書かせていただいたんですけど、風景って一見止まってるようですごいスピードで変化を遂げていると思ってる、動体だと思ってるんですね。なので、あの例えば渋谷の交差点にこう群衆の中に分け入ってスナップやってた時の同じような感覚で、自然と大きなものの中にこう分け入って、でこう歩きながらとか、例えばまあ車で移動しながらでも反応して撮っていくっていうのが基本的な、あの今のアプローチですね、風景の。そうですね、対象は変わりましたけども、場所と対象は変わるんですけど、非常にあの小林さんが、その小林さんが聞いてどう思うかってことなん、思われるかってことなんですけど、後藤さんのアプローチってかなりストレートに写真らしいなっていうふうに思うんですね。そこのとこはどう思われるかなっていうのを聞いてみたかったです、小林さんに。そうですね、そのまああれですよね、まあ、さっき風景を撮ってる意識はないんじゃないかみたいな、まあ、写真集を拝見した時から思ってたんですけども、やっぱりこうその対象への何ですかね、まあ、そもそもの、まあ、さっきの、 あの地球規模で考えてるっていうのはちょっと驚きましたよね。なかなかそんな風に日本の風景を捉えてる撮り方って、そういう方っていないだろうなっていう。だからまあなんか最初の写真集を見た時、こう拝見した時、こうなんか全然違う角度から現れた感じがしたのは、まあ、そこにあったのかなっていうのはすごい思いますよね。あのよくわからないという言葉と戦わなきゃいけない場面があって、あのでもしょうがないかな、あの淡々とも発表を続けていく中で、わからないっていうのは、そう言われることが多いってことですか？そうですね、おそらくその例えば富士山が映ってたら富士山っていう言語化して分かった気分にはなれると思うんですけど、あの紀勢さんの今回の作品も見て一見どこって場所は多分名前出てこないと思うんですね。そうすると見る方はおそらく若干モヤモヤするのかな。まあ、それありますよね。で、そのモヤモヤっていうのは僕自身はすごい好きなんですね。作品見てモヤモヤしてこう自分の中で想像を泳がせるというのがすごい楽しみであるんですけど、もちろんそうでない方もいらっしゃるので、多分そういう方々にわからないって言われちゃうのかなっていうのは。今回紀勢さんの作品見せていただいて、お客さんが多分場所を知りたいと思って、場所はまあ知ることできますよね。でも知ったところで、じゃあその場を分かったかとか見たことになるかっていうとまた別かなと思って、今日はそういうこう服装的な見方をして楽しませていただいたんですけど、はい、ありがとうございます。まあそろそろ締めにさせていただきたいんですけども、深い沈黙っていうあのテーマから、いろいろこう物を見る、風景をどんな風に写真にしていくかっていうようなことにつながっていくといったと思います。まあ、目の前にどんなものがあるかっていうことが写真を撮る前の前提の全てなんですけど、ここまでいろんな飛躍ができるのだなと思うので、すごく充実したお話いただけたと思います。またあの作品展も、大阪はまだまだ続きますので、ぜひご覧いただければと思います。小林さん、最後に一言いただければ。まあ、外は暑いんで。そうですね。この、寒い。寒い写真で。涼んでいただく。涼んでください。あの、紀勢さんの写真集の話をされなくて。あ、そうですね。あの、随所に出てたんですけど、ぜひ。あ、写真集もあります。どんな写真集になったり、あの、随分展示数は、あの、あ、ごめんなさい、作品掲載の数は展覧会より多いですね。そうですね、全部で31枚ですね。あの、まあ、展示は11枚なんですけども、あの、写真集は、まあ、それ以外のいろんな風景入ってます。
ので、よかったらご覧ください。はい、あ、途中で紀勢さんの作品に引き込まれて一回目が覚めそうになってまた夢に引き込まれますので、とてもいい本です。ぜひご覧ください。